こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は教授祈願法要に出席されました。ベンバシン主席大臣は中央チベット政権の会議で演説しました。ダシ・デレク氏が欧州選出の審議員として宣誓就任しました。パンチェナマ11世強制失踪から31年、アメリカ国務省が中国に即時解放を要求しました。ヒネチュキ代表はジュネーブで台湾の外交部長と会談しました。ティクセ・リンボチェが天神高事務局長にティクセ勲章を授与しました。今週水曜日、ダレイ・ラマ法王はティチン駐輪寺院で執り行われた教授祈願法要に出席されました。この法要はヒマラヤ仏教文化協会及びチベット防衛のために構成された最初のチベット人義勇抵抗組織であるドカム中止元禄によって行われました。クンディリン・リンボチェはドカム中止元禄の元会長とヒマラヤ仏教文化協会の会長とともに法にマンダラを捧げ、教授を祈願しました。中チベット政権のベンバチン主席大臣はダレイラマ法14世の願いと取り組みと題されたチベット仏教における女性の地位向上会議の閉会式及びイエスプラス関係者会議の開会式に出席しました。両会議はダラムサラで2日間にわたり開催され、チベット仏教における女性の地位向上会議は宗教文化省とダレイラマ基金の共催で行われました。この会議には様々な総員学派の下島として知られる女性の構想や地域社会の女性メンバーらが集まり、総員コミュニティにおける女性の地位向上を目指すダレイラマ法の先見的な指導力と取り組みを今後どのように推進していくかについて議論と意見交換が行われました。イエスプラス関係者会議2026は中央チベット政権の内務省が主催し、チベットの若者に研修と能力向上に取り組む約20のチベット関係団体が一堂に会しました。ベンバチン主席大臣は宗教文化省及び内務省の大臣も兼任しています。先週木曜日には宗教文化省の大臣としての立場で、キルテコートチベット研究学院の卒業式にも主賓として出席しました。今週月曜日、タシ・デレキ氏がヨーロッパ及び南アフリカ選出の第17期チベット亡命議会の審議員として宣誓し、就任しました。タシ・デレキ氏はブラジルチベット事務所のラテンアメリカ担当官に任命された元チベット亡命議会議員のトテンワンチン氏の後任となります。タシ・デレキ議員は2026年5月31日に欧州及び南アフリカ選出議員を含む第18期チベット亡命議会の議員が宣誓就任を行うまで、第17期チベット亡命議会の議員としてその職務を務める予定です。2026年5月17日はダレイラマ法に次ぐチベット仏教の第2位の精神的指導者であり、現代主義に的して知られるパンチェンラマ11世自尊天神現代石井ティナプントクラルサンボが強制失踪してから31年目にあたります。アメリカ国務省は今週月曜日、声明を発表し、中国に対し、パンチェナマとその家族の即時解放、そして中国国内におけるチベット人やその他の人々への宗教的信条を理由とした迫害の停止を要求しました。声明では特にチベット仏教徒は他のあらゆる宗教の信徒と同様にダレイラマやパンチェンラマのような指導者を党や国家の干渉を受けることなく、自らの信仰に基づいて自由に選ぶ権利を持つべきであると明記されています。中央チベット政権情報国際関係省は子どもたちを対象とした絵画コンクール兼展示会と本格的な学習会を開催しました。これらの活動は中国によるパンチンラマ11世の拉致事件についてチベットの若者たちの意識を高め教育することを目的としたものです。クンデリン・タクサリンポーチェがマクロードガンジの本寺院で開会式を行い、ダラムサラ周辺の13のチベット系学校の子どもたちによる絵画や芸術作品を展示する展覧会が開幕しました。チベット博物館では行われた本格的な学習セッションには40人以上の子どもたちが参加しました。
ブリュッセルではブリュッセルチベット事務所がベルギーの主要なチベット系団体及びブリュッセルを拠点とするチベット国際キャンペーンやトンタチベット支援グループと共同でブリュッセル市内中心部にて平和的な抗議行動を実施し、パンチェナマ11世の行方を明らかにするための取り組みを支援するよう世界の指導者たちに呼びかけました。その後、欧州連合委員のアジャラビブ氏も欧州連合いわゆる EU がパンチェナマ11世の行方に関する信頼できる情報を引き続き求める姿勢を改めて表明しました。1995年5月17日、ダレイラマ法が6歳の少年をパンチェナマ11世として認定してからわずか5日後、中国当局はパンチェナマ11世とその家族全員を拉致しました。それ以来、彼らの行方は依然として不明のままとなっています。毎年世界中のチベット人たちはパンチナマ11世に関する情報を得るために意識を高め、国際的な支援を求める活動を展開しています。ジュネーブチベット事務所のティネチュキ代表は台湾の外交部長と会談しました。5月17日にジュネーブで開催された台湾スマート医療健康技術展において、チュキ代表は中国連絡官のサンゲキャプ氏とともに台湾のリン・チャールン外交部長と面会する機会を得ました。両者は挨拶を交わし、意見交換を行いました。主義代表は台湾の代表団や台湾外交部の代表者らとも交流し、議論を交わしました。今週水曜日、ティクセリンボジ9世ガワンジャンやチャンバースタンディン氏の84歳の誕生日祝賀式典において、ダレイラマ法事務所の天神宝事務局長にティクセ勲章が授与されました。式典にはスナムリンチベット人居住区の代表及びその他の関係者、ラダックの著名な要人らが多数出席しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。